さんこんにちは。お疲れ様です。いかがお過ごしでしょうか。私はというとクリスマスに入院することが決まっていて、少しバタバタとした年末を過ごしていました。街はキラキラとした光で満ちていて、浮き足だったような音楽がどこからか聞こえてくる。だけど私の時間はほんの少し季節を飛び越えてしまったような、そんな感覚がありました。同じ12月なのに立ってる場所が違うというか、そんな不思議な距離感の中で入院する前にちゃんと食べたいものを食べておこうとふと思いました。それは贅沢というよりかは自分の体に対する小さな挨拶のような気がしました。これまで一緒に過ごしてきた体へありがとうという代わりに。だからケーキを焼くことにしました。そんな特別なケーキではないけれど、まずはカスタードクリーム作りから。鍋の中で牛乳を温め、卵と砂糖を混ぜてゆっくりとかき混ぜる。とろっとした質感に変わっていく様子を眺めていると、これから迎える時間への緊張がほんの少しだけ和らいでいくのが分かりました。甘い香りって不思議ですよね。心を今ここに引き戻してくれます。何？どうしたの？On the road, I've been away for far too long, but now I'm on my way back home. I hear the west winds calling out my name. They're telling me to head your way, down your road and past your gates. Keep your eyes on the horizon. I was looking to belong when I'd already found my home. Won't be long, I'm there before the setting sun, for you to fall into my arms, the place I call my home. I was looking to belong when I already found my home. Oh, ridiculous. Do I look like I'm up to something? No, you don't look like you're up to something, but whenever you look like you're not up to... All you have to do is compromise.
At this time of the year, Kawaii. especially, Santa needs some examples of the Christmas spirit, and we must set a good example for the people down there to follow. So, boys, please. かわいい。入院中に編み物ができるかどうかは正直わからなかったです。痛みがどれくらい出るのかも、気力が残ってるのかも、その時にならないとわからない。それでも私は病院へ毛糸を持っていくことにしました。今回挑戦するのは編む日々の青いセーターです。澄んだ空のような色で、見てるだけで呼吸が少し深くなる。私は編み物に関しては本当に初心者で、指折り数えるほどしか経験がありません。模様編みも輪編みもラグラン線もすべてが初めて。右も左もわからない状態からのスタートでした。しかも長い輪針しか持ってなかったので、最初はマジックループから、ここも初めてでした。言葉だけ聞くとなんだか魔法みたいですが、実際は失敗とやり直しの連続でした。マジックループについても本の中には丁寧な説明が書かれています。初心者の自分には難しいことだらけだなと思う瞬間もたくさんありました。でも大丈夫。一つ一つ立ち止まりながらでも進めるように、細かく親切に言葉が添えられてます。ただ強いて言うなら個人的にはですよ、輪針の長さについての説明がもう少し欲しかったなというのが正直な感想です。何センチの輪針から始めて、どのタイミングで長さを変えるのか、そこは自分で調べて少しずつ理解していく必要がありました。最初はチェックシートを使わずに編み始めていたんですが、途中から本書でダウンロードできるチェックシートに本当に助けられることになります。私はそのチェックシートをスマホに保存して、一段編むごとにチェックを入れながら進めていました。今ここまで来た、その小さな確認が不安を一つずつ消してくれます。入院当日、友人や知人がたくさんの応援グッズを持たせてくれました。きっと私以上に調べてくれたんじゃないかなと思います。S 字フックあると便利だよとか、お湯を沸かすのに使ってねと携帯ケトルを持たせてくれたりとか、お手紙とかおやつも。がんの患者に何かを送るっていうのはすごく難しいことだったと思います。気も使うし、言葉も選びますしね。でも私は素直に全部が嬉しかったです。その気持ちごと全部が嬉しかった。一人じゃないってそう思えることが何よりの支えでした。いただいたものすべてに助けられました。リュックに忍ばせて病院へ向かいます。毛糸が目の前にある状況で言うのも不思議ですが、手術無事に成功しました。術後3時間後には歩かされて、
自分でお手洗いに行けるように練習をします。ただ麻酔がまだ効いているので看護師の補助が必要でした。何より会いたいのは子どもたち。でも中学生以下は面会ができません。傷口が安定するまで10日から20日間ほどの入院です。全身麻酔って初めてでしたが、点滴から一瞬で眠りに落ちて気づいたら終わっていました。母の時代は全摘手術は5時間かかって骨を削るくらいの大きな手術だったそうです。それが今では長くても2時間弱。実際私の手術時間は1時間ほどだったと聞きました。3日目くらいから起き上がれるようになって、鳴り止まないナースコールの中、やることもなく編み物をしていました。体には管がまだついたままですが、食事もできるしシャワーもなんとか使える。だから暇さえあれば編み物です。今回は2本糸で編んでるんですが、指にはめてるこのヤンガイドが大活躍でした。これは本当におすすめです。概要欄にリンクを貼っておきますね。最初の作り目やマジックループの部分は何度もやり直しています。10日も経つと看護師さん、助手さん、先生までどこまで編んだのと進捗見に来てくれるようになります。入院10日目、ドレンという管はまだ胸に刺さったままですが、それ以外は問題なく動けています。3食昼寝付きの生活。ただ患者さんたちのナースコールが鳴り止まず、少しずつ神経がすり減っていました。そんな中でも曲に種類があるなということに気づきます。多分緊急度で音楽が分かれてるんだと思うんですが、ちなみに自分が押した時はメヌエットでした。これトイレ補助が必要なレベルの人かななんてどうでもいい分析を始める自分もいました。もうナースコールの数にびっくりしましたね。看護師さん本当にお疲れ様です。大変そうでした。模様がだんだん見えてきて、ここまで来ると編み物は一気に楽しくなります。今回のセーターは首から編んでいて胸元まで来ました。輪針は80センチから100センチへ変更したところです。少しずつ形になっていきます。年が明けてから数日後、退院が決まりました。家に帰ると部屋はクリスマスのまま時間が止まっていました。少し遅れましたが、2025年とゆっくりお別れをしようと思います。
クリスマスに自分へ買っておいたプレゼントも少し遅れて開封します。魔女の宅急便のスタンドミラー、箱からもうかわいい。ジジが覗き込んでます。壁掛けでもスタンドにもなる仕様です。こちらも概要欄にリンク貼っておきますね。小さな傷を見て見ぬふりしていましたが、思い切って交換。ガラスフィルムを剥がしていきます。専用のアルコールシートで拭き取って、メガネ拭きみたいのが入っているので、指紋とかチリとかホコリが残らないようにしていきます。新しい透明カバーがずれないように枠がセットになっています。空気が入っても大丈夫。
空気を押し出す板も同封されています。画面が驚くほど明るくなりました。こんなに見えづらいまま使ってたんだと気づく瞬間です。新年のスタートにとってもおすすめです。今回はここまでです。皆さんも体の違和感をどうか見逃さないでください。私は大きなストレスが原因でしこりが膨れ上がってしまいました。胸は失いました。でも生き方とか自分の気持ちを整理する大きなきっかけをもらったと思っています。とにかく今は毎日を楽しく生きましょう。それではまたこのチャンネルで